破格のおもてなしって言われてるんですよね。だってパレードやってるんですから。ああそんな安倍総理夫妻はパレードをやってるんですよ、うん、なんか9キロぐらいね長いパレードありえないですよ、なかなか外国の首脳でね、で、まあ、これモディさんの地元だっていうこともあって、もうとにかくモディさんもメンツにかけてね、最高級 の, その歓迎をしたんでしょうけれども、安倍総理夫妻はあの向こうの民族衣装を着て、でこのオープンカーというかね、あれに乗ってそのパレードですから、もう最大級の歓迎なんですよ。これなぜ報道をあまりしないのかって話がありましたけど、多分ね安倍さんが頑張ってる映像を見せたくないんでしょうね。だから要するに報道各社結構もう安倍おろしっていうのを決め込んだ感じじゃないですか。おそらく憲法改正を阻止するということだと思うんですけども、だから盛りかけとかどうせ中身ないこと分かりつつもわーってやってたわけですよね。だから安倍さんが頑張っててこれ映しちゃうともしかしたら支持率ちょっと上がっちゃうよななんて思うんだ、極力流さないっていうね、そういうのがもしかしたら働いてるんじゃないかなっていう気がします。